こんにちは、ランニングアドバイザーの湊です。こんにちは、マカルシンド神殿のランニングスペシャリストの安田です。今回はナイキのランニングシューズを2足ご紹介したいと思います。エアズームペガサス40と、こちら新作のリアクトインフィニティ4です。どちらも初心者の方から上級者の方まで、シーンは違えども幅広く対応できるランニングシューズですよね。だからこそペガサスとインフィニティどっちがいいのかなと悩まれる方もいらっしゃると思いますね。今回はまとめてご紹介したいと思います。まずはエアズームペガサス40をご紹介します。言わずと知れたナイキブランドを代表するクッショニングモデルですね。初心者の方であれば普段のトレーニングからレースまで、中上級者の方であれば、まあ、LSD から距離走、あとはまあアップダウンジョグまで非常に幅広い層に使っていただけるシューズです。ミッドソールはリアクトフォームといって、クッション性、反発性、耐久性のあるフォームを使っています。前足部とかかとの部分2箇所にズームウェアが搭載されています。それによって反発感があるシューズです。前作の39に対して40のアップデートポイントはアッパーでした。新機能のフィットバンドを搭載しています。前作はフライワイヤーを使用していましたが、より中足部を面で支えるようになっています。ちょっとかかと側からもこのフィットバンドが伸びてますので、こちらの締め付けも良くなっているかなと思います。前作よりもちょっと硬さもありながら柔らかさもあるようなメッシュアッパーになっていて、フィットバンドも含めより多様な方の足型にフィットしやすい作りになっています。反発性が比較的強いので、より足上がり、テンポを、ね、よく、走ることができます。こうランニングの疾走感とかね、楽しさをね、味わいやすいシューズですね。一方でこれからランニングを始める初心者の方にとってはちょっとだけ安定感が足りない可能性があります。この辺とか細いですもんね。それに対してリアクト X インフィニティランはですね、ランナーが直面しやすい怪我の防止に着目したシューズです。クッション性とサポート性に重きを置いたシューズですね。機能の説明をします。ミッドソールには新開発のリアクト X を使用しています。リアクトよりも反発性が 13% 向上しました。履いてみると本当にふわふわ、そうですね、はい、押し返してくれる感じがあります。気持ちいい押し返しですよね、はい、はい。また環境にも優しい製造過程となっていまして、1足あたりの CO2 排出量を 43% 削減しました。サスティナブルマークがついてます。すごいエコですね。ミッドソールの外側はくぼんだ形状、内側は出っ張った構造にすることによって、外側はクッション性、内側は安定感を出してくれています。また履いた瞬間わかると思うんですけど、ロッカー構造になっているので、コロンと足が前に出やすくなっています。アウトソール面を見ると幅が広く安定感に優れています。アウトソールのラバーは中抜き構造になっていながらも前面に使用されているので、グリップ性、耐久性が良くなっています。アッパーはフライニットで、必要な通気性とフィット性、サポート性を両立させてくれています。中足部はメッシュではなくてフライニット素材のフィットバンドになっています。中足部を安定させて着地時のブレを抑えてくれます。そして見えないんですけど、ランナーに嬉しいポイントがあります。つま先に撥水性のライナーを入れてくださっているので、濡れた路面で跳ねた水分が侵入してくるのを防いでくれます。まずこの辺から濡れていきますもんね。そうなんですよ、はい、なんかここから気持ち悪いなって、はいはい、雨降ってなくても路面が濡れているとどんどん跳ねて濡れていってしまうので、そういった配慮がされているのは嬉しいですね。おすすめのランナーといたしましては、これからランニングを始めたい方であったり、とにかく怪我したくないランナーの方、あとは中上級者の方でポイント練習の強度が高くて疲労抜きジョグに関しては楽に、走りたい方におすすめなシューズですかね。今までのモデルよりもリアクト X を使用することで反発性が高くなってますので、よりスピード感も出しやすくなってます。そういった意味では上級者の方でも使いやすくなってますよね。ちょっとね、先ほどリアクト X
反発性がリアクトよりも 13% 上がってると申し上げたんですが、ペガサスで使ってるズームエアのような強い反発というよりは優しい反発感なので、初心者の側でも安心して使っていただけると思います。では実際にエアズームペガサス40とリアクト X インフィニティラン4と、どのように違うのか、ちょっと項目ごとにご説明したいと思います。ではまずクッションの柔らかさはいかがですか？やはりインフィニティの方が柔らかく感じますね。ペガスの場合はズームエアがね、前と後ろ両方入ってるんで、こうある意味こういい意味でこの反発を感じ、強い反発を感じる硬さが少しありますので、そういった意味ではリアクトの方がより柔らかさ重視、ペガスの方がいい意味でね、よりこの足上がりのいい硬さがあるかなと思います。そうですね、反応がいい感じ。そうですね、反応が早い。私もリアクトインフィニティの方がちょっともちもちっとした感じのクッション感、こちらはちょっとカラッとしたクッション感っていうような感じがしました。ではクッションの反発感はいかがですか？ミッドソール素材に関しましては、リアクト X の方がリアクトよりも 13% 反発が強いという話だったんですが、実際こうペガスに関してはズームエアがプラスで前としては内蔵されてるんで、反発力はやっぱり全体の反発力はペガスの方が強いと思います。よりこのスピード乗りやすい反発ですよね。で逆にこうリアクトインフィニティの方が、なんかね、こう優しさを感じながら反発も感じるっていう感じがしましたね。はい、まさにその通りな感覚がありました。次に安定性です。安定性はこの底面を見てもらうと分かると思うんですけれども、ペガサスの方が底面積が狭く、インフィニティの方がより広くなっています。履いてみてもやはりですね、インフィニティの方がこう横振れが少ないというかね、よりこのフォームの崩れに対して修正しやすい感じはありましたね。逆にやっぱりペガスの方は足抜きがいい、はい、よりこう軽量感もあって足抜きがいい、感覚ですね、はい、より広い面積で地面と接することができます。特に私が感じたのはインフィニティの方が内側のアーチ部分のところがちょっと盛り上がっていて、倒れそうになると押し返してくれる感じっていうのを感じました。なので自然に安定感が得られるっていうのが、はい、優しいなって思いました。それがね、怪我を防止することに着目した、はい、ポイントなんですよね。では次にフィット感はいかがでしたか？ペガスが通常のメッシュアッパーに対してリアクトインフィニティのアッパーがフライニット、素材ですので、リアクトインフィニティの方がちょっとねキュッとこう肌を包み込むようなタイト感がありますね。で逆にこうペガスの方が少しこうゆったりめというか、はい、感覚がありましたので、そのあたりはね、実際に足を入れていただいて感覚をね確かめてもらえばいいかなと。フライニットの方が足に吸い付く感じ、靴下履いてるみたいな感じという感覚があります。ペガサスの方がつま先に余裕感があるなっていう、つま先の高さですね、ここに余裕感があるので、ちょっとつま先当たりやすいな、親指当たりやすいなって方はこちらの方が合うかもしれないですね。今作のリアクトインフィニティは若干サイズ感が小さめに作られてますので、ワンサイズアップをお勧めしています。私もペガサスに関しては26センチを通常履いてるんですが、リアクトインフィニティに関しては同じ感覚で 26.5 がちょうど良かったです。シューズの軽さはいかがですか？やはりですね、ペガサスの方が軽量で、インフィニティの方が少し重さは感じますね。そこはね、設置面積を広げたりとかクッションの量を増やしているので、多少のね重さのプラスは致し方ないと、ジョグで使う分にはこれぐらいの重さは全く問題ない重さだと思います。むしろ重い方が安心感がありますよね。リアクトインフィニティはロッカー構造ですので反り上がりが結構強くなっています。それに際してペガサスも反り上がりはありますが、ちょっとマイルドな感じですね。リアクトインフィニティはコロンと前に進む感じ、ペガサスはズームエアで切り出す感じのシューズです。ここまで見てみて安田さんはどちらを使ってみたいですか？どちらも使ってみたいんですけど、シーンが違ってくると思いますね。
ペガラスに関してはある程度レースペースを意識しながらの距離走であったりロングジョグであったりっていうのを使いたいですし、リアクトインフィニティに関しては、まあ、ポイント練習の次の日の、まあ、疲労抜きジョグであったりとか、まあ、じっくり足を作るための LSD 系の、まあ、練習なんかにはぜひ使ってみたいなと。私もしっかり練習したいな、何か目標に目指して頑張りたいなっていう時はペガサス、オフというかオフといってもランニングを楽しみたいという時にはインフィニティを使いたいなって思いました。本当に履き心地が気持ちよくてびっくりしてるんですけど、下からも上からも気持ちいいこのフィット感で、まあ、毎日のランニングを楽しみたいなっていう風に感じました。私最近週末距離走というか距離稼ぎもあるんですけど、ちょっと目的地に向かって旅をしながら20から25キロぐらい走るんですけど、そういった時にこのシューズ使いたいなって思いました。ぜひこの動画を参考にエアズームペガサス40リアクト X インフィニティラン4店頭に試し履きしに来てみてください。そしてこのようなシューズもスポーツオーソリティの公式アプリスポーツマイルでお得にポイントを貯めてお買い物をすることができます。ぜひ概要欄をご覧ください。今回もご覧いただきありがとうございました。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。よろしくお願いします。